学年末テスト、範囲が広すぎてもう間に合わないって思っていませんか？でも実は学年末テストって新しいことを頑張るテストではありません。先生が見ているのはこの1年間でやったことがどのくらい定着しているか。だから闇雲に全部やるより、やることを絞った方が結果につながりやすいんです。全部を完璧に復習するのは正直かなり大変ですよね。なので私がよくおすすめするのは、学校のワークをもう一周、ポイントは2つだけ。間違えた問題に絞る。答えを写すのではなく、どう考えたかを確認しながら解く。新しい問題集を増やすより、学校でやったことをできる状態にする。これが学年末では一番コスパがいいんです。お子さんの状況によって合うやり方は少しずつ違います。うちの場合はどうかなと思ったら、プロフィールのリンクから性格診断をしてみてくださいね。